人影見えないな。アグモン、何か見つけた？うわっ、タクマ見てこれ。本当だ、えらいぞアグモン。足跡形が違うのがあるね。こっちはドラクモンのかな。うん、そうだと思うけど。タクマ、ねえ、この後が向かってるのって校舎？うん、どこに向かって歩いてるんだろう。タクマくん、早かった。みんな校舎に集まってくれていた。足跡を調べていたのか。うん、ほら、この足跡はおかしいぞ。3種類ある。カイト君とドラクモンと、あと一つは何だ。カイトたちが戦った相手のとか。いや、でもそれにしちゃ変だな。ああ、この並びなら足跡の持ち主は争わずに同じ方向へ歩いている。嫌な感じ。ねえ、足跡を追いかけてみようよ。そうね、もし足跡がカイトたちのものならどの道放ってはおけないし。うん、行こう。おい、いつまで歩かせる気だ。そう恐れるな。邪魔が入らぬのなら場所はどこであれ。おい、こいつひでえ傷じゃねえか。今までこんな大怪我を隠してやがったのか。そうだ、貴様が手を下さずとも私はもうじき消滅する。もはや動けぬこの身はいずれ霧に飲み込まれ主の贄とされるのだろう。だが、そんな末後私は認めん。我らをただの贄としか考えておらぬ主にむざむざ飲み込まれその一部になることなど。愚痴を聞かせにここまで連れてきたのか。てめえの後悔なんざどうでもいい。とどめなら刺してやるから、あの世で詫びろ。強くなりたいのだろう。ああ、カイト、耳を貸すなよ、罠だ。黙ってろ。続けろよ、今のはどういう意味だ。カイト、世界が憎いのだろう。力で復讐したいのだろう。強くなりたい。強くなって世界に復讐したい。ミュウを傷つけた二つの世界に。ならば強くなる方法を教えてやろう。貴様のその世界を憎む意志を持って相棒を我に捧げるのだ。何を言ってやがる。ドラクモン、いやその進化形態ヴァンデモン。ヴァンデモンと私が融合さえすれば
貴様の望む力が手に入る。全ての世界に復讐する力がな。融合だと？そんなことが可能なのか？わざわざてめえにドラクモを食わせろってことか。おじけづいたか？こんな瀕死の相手が貴様ごときを騙して殺そうとしているとでも。己の命を惜しむその程度で世界に復讐など遂げられるはずが。お前まさか死にたくないから適当な嘘をついているんじゃねえだろうな。浅はかな。安心しろ。どう転ぼうとも私は消え去る。バンデモンを吸収すれば私の意識はどうせ消滅するだろう。あとはこの世界を憎む意志のみが新たな力となって貴様の望みを叶える。どうせ消えるならば私とて主に世界に一矢報いたい。どうする？私がこのまま死ねば力は手に入らないぞ。世界への復讐。俺ドラクモン。な、カイト、本気か？わかるだろう。他の誰でもないてめえだからこそ今俺が渇望してるものがわかるはずだ。ああ伝わってくる。お前の心のどうしようもない真っ黒な炎が。そうか、本気なんだな。わかった。お前の決断だ。ついていく。それでいい。願い、思い描くのだ。この世界への憎しみを、復讐を。なあカイト。なんだ？俺はお前の相棒になれたか？ああ感謝してる。そうか。さあ行くぜ。あドラクモンワープ進化。いいぞ。さあ求めよ。自信。俺は俺から大切なものを奪っていくこの世界を憎む。この世界を破壊する力、復讐の力を俺によこせ。バンデモン融合。ピエモン融合。ボルト・バウタモン。ボルト・バウタモン。そうだ、私を生み出した人間よ。私はあなたの剣。
遥かな野望に向けてどこまでも突き従いましょう。カイト、やっと見つけた。タクマ、ドラクモンは？それにそばにいるやつは？よう、タクマ、見てくれよ、ドラク。何を言っているの？融合ってまさか。ドラクモンを他の獣神と混ぜたということか。ああ、そうさ。ドラクモンはピエモンと一つになった。そう、俺はついに手に入れたんだ、究極の力ってやつをさ。バカなことを。そんなことをしたらドラクモンはもう帰ってこられないかもしれないのに。嘘でしょ、カイトは自分の意志でドラクモンを犠牲にしたの？犠牲に見合った力は得られた。俺にはわかる、ボルトバウタモンは究極の力だ。この力で俺は二つの世界へ復讐する。ミュウを。はあ、何言っちゃってんだよ。目を覚ませよカイト。俺は正気だ。てめえらこそ目が曇ってるんじゃねえか。ボルトバウタモンを見てわからないのか。このほとばしる力を感じないのか。てめえらに思い知らせてやる。まずは主、そしてそれに組みするミユキを抹殺する。なんだと。そうすりゃ鈍いてめえらもボルトバウタモンの力を理解するだろうよ。冷静になるんだカイト。ミユキは僕たちの仲間じゃないか。それにミユキは僕たちが元の世界に戻るために絶対必要だ。殺してしまったら戻れなくなるんだぞ。そうやってビビってたからミュウは死んだんだ。俺はもう迷わない、もう何にも屈しない。世界を破壊し復讐を遂げるんだ。ギャンギャン騒いで俺の邪魔をするならまずはてめえらから始末してやる。ボルトバ。はいはい。タクマたちを滅ぼせ。世界がどうのこうの、くだらねえ正義で俺の復讐を邪魔するなら、ケラの皆さん。相手になろう。
よし、俺が行こう。絶対に勝つんだ。アロデレモン、覚悟はいいか。私がやろう。アンジェレーション。手あげましょう。そ、ドロー、なんだよこの強さ。弱すぎだろう。まったく、てめえら、そんな程度で主と戦おうとしてたのか。勝てるわけねえだろ。けど安心しろ、主は俺たちがぶっ潰す。世界を。な、ダメだカイト、そんなことをしてもユウが喜ぶはずがない。んだと、知った口を叩くんだな、タクマ。ミュウのことはな、俺が、兄のこの俺が一番分かってんだよ。それともてめえ、まさかミュウに惚れてたのか。てめえもあのストーカーと同じ、ミュウを追い詰めるクソ野郎だったってか。あなりましたか、カイト。ああ。見つけた。そこにいたのか。行くぞ。はあ。全ては復讐のため、全てを滅し、カイトの心を晴すため。追わないと。あんな強いやつ追いかけたって勝てるのか。今度こそ本当に殺されちまうかもしれねえぞ。恐れる気持ちはわかる。だが行かなければまずい。どういうことだ。カイトが察知した気配、あれはおそらく主、ミユキの気配か。ああ、もしミユキごと主がボルト・バウタモンに消滅させられてしまったら、私たち帰れなくなる。両方の世界が危ないってこと？まずいじゃない。どうする、カイトたちの足取りを追うか。いや、
消耗が激しい。一度校舎に戻ろう。少しだけでも体を回復させたらすぐに主のところへ向かうんだ。でも今すぐ追いかけなきゃ、私たちには主がどこにいるかなんてわからないわ。いや、私は主の居所を知っている。なんだって？レナモンはカイトを探す方針が揺れないように探し終わるまで黙ってくれていたんだ。レナモン、今こそ教えてくれ、主の居場所を。主は、主の本体は祠の地下にいる。